なぜに投資は勉強しない人や始めた投資はなかなか勝てないのでしょうか。ギャンブルであれば一発目から勝つことはありますが、投資はなかなか一発目のホームランがない感じがします。初心者はしっかり負けるようにできてるのかので、不思議です。そうですね。ビギナーズラックっていうのは、でも投資の世界にもね、実はあるんだけども、ギャンブルではビギナーズラックはあっても、投資にはなかなかない、一発目のホームランがない感じがしますというのは、始められた時期にもよると思うんですよ。例えば、アメリカのナスダックを中心とした、あるいは S&P500 種の、投資信託って言いますか、そういう指数がぐーっとこう上がっていくとき、いわゆるグロース株がどんどん上がっていくようなときに、そういう、ハイパーグロースの投資信託ですとか、そういったグロース株に投資してですね。で、それがちょうど終わりの頃になる前にですね、ちょうど旬の頃にたまたま投資を始めて、今何が儲かってるんですか？あ、これですか？じゃあ行きましょう。つって、行ったようなタイミングで乗った人はビギナーズラックあると思いますね。なんだけどもですね、見てると、初めてやる方っていうのは、こう、周りをずっと見てですね、そして結果として、みんなやってるなと。やってる人増えてるなと。で、ところで売れ筋は何かしらと。おお、なるほど、こういうやつかと。じゃあ、やってみようかっていう時は、実はもう、こういう頭をもたげたチャードになっているっていうことが、実は日米ともにとっても多いんだと思うんですよね。こういうもたげたところに、初心者がたくさん入っていくっていうことが多いんだろうと思うんですよ。で、そうじゃない時期に、何かのきっかけで入れた人は、うまくいくんじゃないですかね。だから頭切り替えて、例えば今でしたら、コモディティのか、あの株ですとか、例えばエネルギー関連の株ですとか、ああ、高いなと。買うのはやめようっていうんじゃなくて、あ、だったらもう高いけど、失敗するかもしれんけど、やってみようって言って、ポンって、これ乗った人は案外儲かったりするわけですよね。ですから、銘柄とかはあんまり気にせずに、1日の売買代金の増え方とか、上昇率とかを見て、1週間で最も上昇率の高かったような業種の中で、その次の週に押し目になった時にポンと入ったらですね、やっぱり見てみると上がっていく。チャートを週足で見ていると、結局はですね、週の半ば下がっていてもまた週末には上がってきて、例えば不動産株がですね、また新高値更新しているとか、あんまりこう今まで人気があったかとかいうことに関わらず、今起きている現象で、今動いている銘柄がなぜ動いているかをよく吟味もするべきです。もちろんするべき。するべきなんだけども、まずこの相場で買われてるっていうのは何か理由があるんだろうな。そう思って、とりあえず理由を考える前にちょっとだけ乗ってみようとかですね。そういうことができるタイプの、これは言葉悪いけど、ちょっとギャンブルに近いようなやり方が平気でできる方は案外うまくいくのかもしれませんね。